ノジマ T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップで。ありがとうございました。それではまず守口市でのホームゲームの勝利おめでとうございます。ありがとうございます。今回チームとして手応えを感じられたポイントはどこでしょうか。そうですね、もうみんな本当に最後のホームということでたくさんの知ってる顔や懐かしい顔や地元っていう感じの応援の中で絶対勝つぞという雰囲気でみんな頑張ってこれたのが勝因だと思います。ありがとうございます。そして今日はどの選手も見事な勝利を収めましたが、明日最後のホームゲームに向けて今のチームの目標を聞かせていただけますでしょうか。はい、本当に最終戦まで順位がわからないというもつれた展開になりましたけれども、最後の試合に向けてみんな本当に頑張ってきましたので、明日はまさに勝負の試合、みんな熱い試合を頑張ってやってくれると思いますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。そして最後にファンの皆様に向けたメッセージをお願いします。はい、日本ペイントマレッツ、最初に皆さんにお願いしたように育てていただいて、みんなどんどん強くなっています。これからもどんどん成長していきますので、見守っていただいてみんなの成長を応援していただけたらと思います。本当に長い間このシーズン最後までありがとうございます。明日も1試合頑張ります。ありがとうございました。
ただいまの第3ゲーム。ただいまの第3ゲーム。日本ペイントマレッツ